はい、じゃあよろしくお願いします。はい、今日はね、結構ね、多い質問で、うん、まあ、こう開発の勉強してたりとか、まあ、サービスを作っていくときに、うん、まあ、エラーめっちゃ出るじゃない、うん。で、そのエラーがどうしても自分で解決できないというときに、まあ、どういうふうにしていけばいいのかっていうのを結構質問いただいているので、うん、まあ、それに対してちょっとお話をしていこうかなと思います。はい、で、まず、まあ、例えばログ読みましょうとか、うん、例えば、ググり方変えてみましょうとか、うん、まあ、いろいろあると思うんだけど、うん、まあ、これ一概に言えないから何とも言えないとはいえ、まあ、ログとかね、とにかくググってみるって大事だと思うんですよ。うん、だけど俺がちょっと推奨したいのは、うん、もうググり方がわからないとか、うん、どう調べていいかわからないっていう状態のエラーが発生した場合には、うん、絶対的なインプット量が足んない可能性があると思ってます。はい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 、なるほど、ね、なのでそうなっちゃったら、うん、もうググって突破しようとするんじゃなくて、うん、一回体系的な教材に戻るっていうことがいいんじゃないかなと思ってて、要するに例えば、うん、ググれないってことはもうもはやチンプンカンプンってことじゃん、うんうん、確かに、うん、ってことはもうそこ仮にコピペで突破しても、うん、その先で絶対同じエラーが出てくるし、うん、その先でもエラーになって、うん、そこをバンバンバンって突破するともう根元ぐらついてるから、うん、もうニッチもサッチもいかないぐらいエラーバンバン出てきちゃうと思うんで、うんうんうん、だから根元をこう修正しに行こうと思うと、うん、そもそもこいつ何やってんのとか、うんうん、何者なのっていうのをちゃんと理解しないともう戦えないっていうことを諦めるべきだと思うんだよ。なるほどね。つまりなんかこれなんか思うんだけど、うん、まあ、俺テニスやってたらテニスで言うと、うん、試合出ましたと、まあ、開発する時って試合だと思ってるから、うん、もう試合してるじゃんか、うんうん、でこう相手がサーブをさバーンって打ってくるわけ、うん、で150キロのサーブを打ってきたとして仮に返せなかったとするじゃん、うんうんうん、でも返せないって分かったら何しなきゃいけないかって言ったら、もう試合負けちゃったと、150キロのサーブ打てない、うん、そしたらもう150キロのサーブ練習するじゃん、うんうんうん、次また150キロの人と勝負しに行くとはならないでしょ、はいはい、そうね、だって打てないの分かってるから。だけど、うん、プログラミングの悪いところって、うん、そのなんかコピペしたら動いちゃうから、うん、なんか要するにテニスで言ったらさ、なんか150キロ打てる人その時だけこうやって呼んできてるみたいな感じだよね、はいはい、イメージ的に、うんうん、でもそれって勝ってないじゃん、うんうん、その時に誰かを召喚してやってくれてるだけだから、本質的には俺勝負勝てない、知識しかないっていうかスキルしかないから、うんうん、じゃあそこで一回負け認めましょうと、うんうん、負け認めて、例えば、まあ、レイルズだったりチュートリアルもまた勉強するとか、レイルズガイド勉強するとか、うん、まあ、そういう体系的な書籍に戻ってもう一回全部読んでみるとか、うんうん、でして、でもう一回勝負真剣がいいと、そうすると不思議とね解けたりするんだよね、はいはいはい、ああこれ分かったみたいな、うんうん、それは絶対的な知識量が上がるから返せるようになるっていう話だと俺は思うんだよね、うんうん、だから、まずはそういう風なもうニッチもサッチもいかないなとかエラー連発してくんだと思ったら、一回もう試合じゃなくて練習しに行くっていう風に戻りに行くっていうのがいいんじゃないかなと思いました。なるほどね、はい、なんかそういう時ってどんな感じかね。どうだろうな、なんか俺もさあんま人に聞いたりしたことなかった。聞かないよね結構自分で調べてたんだよね。聞かないよね。そうなんだ、あんま聞かないんだよね。だから逆にさ、うん、その大崎大生の人に分かんない時、今はない、今はない、昔はあった、昔はあった。なんかそういうさ、聞ける人を見つけるためにはどうしたらいいんだろうね。聞ける人を見つけるのは、うん、まあでも超重要だと思ってて、うん、なんかでもさ、うちの会社ってさ、うん、結局あうちの会社っていうか前の会社って、うん、原則質問禁止だったんだよね。禁止だったよね。その誰かに聞いちゃいけないっていうスーパールールがあって、うん、そうだね、うん、それなんでかって言ったら、とにかく自分で考えろっていう文化だったと思うんだよ、うん、であれが俺は中長期的には一番最強の教育だと思うんだよね。あ、俺もそう、うん、そう、でだから正しいのは聞くっていうアプローチじゃなくて、うん、もうとにかく考えるってことでは一番正しさがあると思う、うんうん、だけどあれ振り返って考えて、あれ会社じゃなくてやれないと思う。そうだね、無理じゃなくて、うんうん、もう積んでるじゃんと思う。わかる、めっちゃ。で、そした場合、例えば、うん、まあ例えば俺がやってるからじゃないけど、うん、まあメンターっていうサービス、うんうん、例えば聞く人探せますとか、ね、あとはテラテールっていうね、うん、質問投稿サービスもありますと、うんうん、で、あとはまあスタックオーバーフローとかもあるし、うん、まあ下手したら聞いたとかでもね、うん、コメントをしたら、その書いてるね人に対してコメントすればいけるかもしれない。うん、あとツイッターとかでもなんか。ツイッターに分からないコードを載せて、うん、それに対してツイッター上で答えてくれるみたいなやつが確かちょっと名前忘れてたんだけど、そうなんだ、そのなんか分かんないコードを載せておくと、うん、それに対して教えてくれるみたいな、はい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 、これ教えてくださいみたいなハッシュタグがついてみたいな、うん、っていう感じでなんか単発単発のコードとかだったら、うん、エラーとかだったら、うん、多分聞く方法って死ぬほどあると思う、うんうんうん、まあ、時間効率がいいかどうか別として、うんうん、だけど一番やっぱ時間効率が良くなってこうどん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 自由自在に作れるためにはそれやってんのもならんのよね、はいはいはい、実際問題として分かんなくて聞いて教えてもらってコピペしてやるっていう作業をひたすらやってもマジで全然スキル上がんないから、うんうんうん、
本当にテニスで言ったら本当コーチ呼んできてコーチ打ってもらってるだけだから、うんうんうん、それはあなたのスキルじゃないよね、うん、コーチ呼んできてるだけだからっていう、うん、それじゃダメで、やっぱり本質的にはやっぱそのダメだったら筋トレからやるとか、うんうん、ダメだったらなんかもう目、ね、動体視力つけるとか、うん、何が必要か分かんないけど仮説立てて必要であろう部分を集中的に勉強するっていう話だと俺は思うんだよね。だけどやっぱりプログラミングはどうしてもそれがコーチ呼べちゃう、うんうんうん、やってくれちゃうっていう、うんうん、だけどそれは模試とかもそうだと思う、はいはいはい、模試で模試でさ B 判定、あ、まあ、C 判定のツールじゃん、うんうん、でまた模試受けちゃダメじゃん、はいはい、そうね、一回勉強してたらしいよ、何がダメだったかっていうのを解くと、まあ、少なくともこの模試で、100点取れるようにします、うん、でもそれでもダメじゃん、うんうん、だってそれって結局次出ないから、うん、でじゃあここ弱そうだなと思ったら江戸時代覚えるかとかさ、はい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 、科学で言ったらこの数式できねえなとかさ、うんうんうん、あるわけじゃん、うん、っていうことだと思うんだよね、単純に言えば。だけどそれが、模試っていう形のはずなのにそこだけ解いてくれる人が出ちゃうから、うんうんうん、分かりづらくしてるだけだと思ってて、うんうんうん、当たり前じゃんっていう、それをやっちゃっても、うん、だからくぐれない、つまりもう点数取れないとかサーブ打ち返せないとか、うん、なってんだったらもう潔く負けを認めて、うん、勉強し直しだっていう、うんうん、そしたら解けるようになるよって、うん、聞かなくても大丈夫になるよっていう話かな。でも本当にどうしようもない時っていうのもあると思うから、 その場合は、まあ、さっき言ってたようなサービスとか使って聞くのもありだけど、うんうんうん、でも最終兵器だと思う、なるほど、コードのエラーとか、うん、だけどもう一個あってこれね、俺話してあのキャリアとか、うん、なんかそういう話は絶対聞いた方がいいと思う。ああなるほど、うん、なんかその身の置き方とか、はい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 、業界の話とか、あ、はいはいはい、そういうのを自分のリサーチで頑張って実行で考えちゃうのはよくないと。ああまあてかそれググっても出てこないからね。出てこないし正しさが分かんない、本当に。だから俺らがこうやって発信してるのもあの別にそれ信じてほしいから話してるんだけども、うんうん、だけどやっぱ聞いた方がいいと思う、うん、信頼できる人に。確かにあのそこはマジで自分で考える必要ないエリアだと思ってて、うん、そこと一緒にしなきゃいけないんでね、うん、だってそれ聞いた方がいいよね、うんうん、そうなんてね分かんないじゃん、ね、働いてる人に聞いた方がいいよね、うん、フロントエンジニアとバックエンドどっちがいいですかとか、うん、そんなレベルでもいいから、うん、そういうのはどんどん聞いた方がいいと思うんだけど、うんうん、エラーとかは全然話が違うっていう。いや本当に、うん、だから結構質問のその分けてあげるっていうのがいいのかもしれないですね、うん、そうだね、はい、じゃあ、まあ、まとめると、まあ、とりあえずこうねある程度時間かかるけども頑張って自分で考えてやってくればいいんじゃないかと、うん、まあ、そんな感じですか、ね、はい、はい、じゃあチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ありがとうございました。